アメリカでの銃による負傷者は年間10万人にも及びます。銃の被害を防ぐためのツールが科学者によって開発されました。それが防弾人工皮膚。この皮膚を装着してみたら、防弾皮膚は何ができる？ヤギやクモとの関係性とは？銃犯罪を防ぐことにつながる？これがホワットイフ、もしだったら。今回はもし防弾人工皮膚を着用したらを見ていきます。銃のパワーは凄まじく危険な道具です。銃弾の速度は毎秒760メートル。すごいスピードで発射され、壁、金属、人の体を貫通。では銃が貫通しないよう何か良いアイデアはあるでしょうか。なんと世界で初めての防弾皮膚を作った人たちがいます。ドイツ人研究チームはクモの糸を使ってそれを完成させました。クモの体から出る糸の量には限界があるため、形作りは至難の技。その代わり彼らはクリスパーテクノロジーを使い、ヤギからクモの糸を出すことに成功したのです。クモの糸の遺伝子とヤギの DNA を接合。誕生した子ヤギはクモと同じタンパク質が入ったミルクを出せるというのです。このミルクを活用し、たくさんの糸と人の肌細胞を結合し、防弾皮膚を完成させました。この皮膚は弾丸を止めるほど頑丈です。ただし速度が遅い弾丸に限られています。クモの糸のタンパク質は防弾チョッキの繊維より3倍、そして金属より5倍の強さを持ちます。試作段階では通常の速度の弾丸を防ぎきれませんでしたが、技術向上とともにいずれ成功するでしょう。さて、この皮膚を自分の体に移植したらどうなる？自分の肌よりも薄く感じるかもしれません。なぜなら、クモの糸は人の毛髪より1000倍薄いからです。肌細胞に結合させた時、ナチュラルな自分の皮膚のように思えるでしょう。ただし、その機能は本来の皮膚とは全く異なります。人工皮膚を着用することで、銃弾は貫通しません。全人類が身につければ、何百万人とは言わないでも、何千人もの命を救うことになるかもしれません。新しい皮膚の遺伝子組み換えが正常に行われると、強靭でパワフルな感覚を受けるでしょう。大統領、国王、女王たちは、暗殺の企てから逃れられます。軍人や警察官もそうです。この皮膚を着用すれば防弾チョッキや防護服を身につける必要はありません。何百万ドルもの節約になります。戦場では素早く動けます。負傷兵や戦死者の数は大幅に減るでしょう。一方で人工防弾皮膚には欠点があります。弾丸は貫通しませんが、体は銃弾の衝撃を受けています。軽いものでも、今までにはない、かなり強いパンチを受ける感覚です。最悪の場合、骨折。ですから無敵だと信じて走り回るのは禁物です。それに、銃犯罪から無縁でいられるわけではありません。むしろ状況は悪化するかも。代わりに爆弾攻撃が増える可能性があります。殺傷能力の優れた威力のある銃が生産されないとも限りません。防弾皮膚を貫通できる武器が開発されたら、全てが無意味に終わってしまいます。防弾皮膚は素晴らしいアイデアに思いましたが、危険性で考えるとこれまでと同じ。では世界が一つの国に統一したら
平和が訪れるのでしょうか。それはまた別のふわっとイフで。